れたんならよかったわ。はい。何これ。見ての通り婚姻届よ。は？はあ、じゃないわよ。10年前の今日これにハンコ押す約束してたじゃない。してない。俺じゃない。たっくん、一緒にお絵描きしよう。うん。たっくん、私の分あげるね。うん。たっくん、結婚しようね。うん。10年後の約束な。うん。さあ押して。母音でいいから押して。お、押せるか。なも何を開き直る気じゃなくて、お前なんかいきなりすぎんだろ。つうか彼氏いるじゃん。ミシェルはどうなるんだよ。あんなの嘘に決まってるじゃない。なんですと。あんなにのろけてたじゃないか。デートしてるとか言ってたじゃないか。じゃああれか、あれも全部妄想か。うん、自慢じゃないけど妄想は得意中の得意なのよね。ふざけんな。お前を信じてた俺の純真はどうしてくれる。私を忘れてたくせに。約束を忘れてたくせに。ずっと約束を信じて、ずっと大好きだったのに。ああ、もうとりあえずミシェルのことはマスズたちにちゃんと事情を説明して。それは嫌。なんで。だって恥ずかしいじゃない。やっぱ彼氏いませんでしたなんて。それにラブマスターとか呼ばれるのもなんか気分いいし。うわ、なんだこの女。でもそうね、たっくんが結婚してくれるんならミシェルとは別れるわ。妄想じゃねえか。ダメだろ。覚えておきなさい、たっくん。この世に嘘つきじゃない女なんかいないのよ。かっこよく言っても許さない。恋愛のに毒され切ったお前なんかあーちゃんじゃない。ちょっと、彼女いるたっくんがそれ言う？うるさいうるさいうるさーい。待ちなさいよバカバカ。大好き。ハンコ押せー。絶対押さない。たっくん待ってても。暗いの怖い。くそ。もうバカバカ。ハンコ。